マンデージャポン。どうも、爆笑問題の元放送作家、安子千です。伊藤です。毎週月曜17時54分アップのマンデージャポン。はい、この番組はですね、サンデージャポンの振り返りと掘り下げ。はい、そして、さらには裏の、ワイドナショーの松本さんの意見と太田さんの意見の比較なんかもお届けしますと。はいはい、そしてまたもう一本、爆笑問題ニュース。はい、これ、前の週のニュースを深く掘り下げますということで、はい、まずは、本家の本日のお詫びならぬ、先週のお詫びなんですけれども、はい、先週ですね、収録が長くなってしまったためにですね、はい、私編集で一部カットしたんですけれども、はい、その結果、はい、太田さんがですね、突然小僧と言い出してしまうという、わからない方には何のことだか全くというですね、事態を生んでしまいました。はい、すいませんでした。はい、これについてね、説明しますけれども、また長くならないように、かいつまんで、そうだね。お話しますので、はい、ですね。まず、田中裕二さんは、はい、太田光さんのことを、プライベートでは光と、はい、これ呼んでるんですね。ただ、仕事上は、わかりやすさも考えて、太田さんと言い換えてるんですよ。はい、ですので、私もですね、ずっとこれ統一しないって言ってましたけど、先週から太田さんに統一することにしました、田中さんを見習って、はいはい、という話ありまして、で、今度逆に、じゃあ太田さんは田中裕二さんをプライベートでは何て呼んでいるか。はい、それが先ほど出てきた小僧なんですね。小僧ですね。そうです。はい、まあ、小坊主とか、弟子とか言った意味ですけれども、はい、まあ、大学時代から呼んでるんですけれども、これですね、大学時代のある時に、田中さんのフルネームが、田中裕二であることを知った大学の後輩がですね、田中さんの下の名前って、小僧さんじゃないんですかって言ったらしいんですよ。そうだね。太田さんが小僧小僧って言ってるから、小僧って呼んでるのかと思って思い込んでたというお話なんですけれども、ところで、名前といえばですね、ダウンタウン、松本さんではなく、浜田さんなんですけれども、浜田さん。はい。浜田さんの下の名前、って、わかります？浜田さんの下の名前は字で書くとですね、みやび。が、はいはい、がっていう字に、はい、鉱石の鉱、はいはい、こっちが読めないんですよ、鉱石の鉱が。はいはいはい。はい、で、私も伊藤さんと同じようにちょっと読めないというか、何度か調べてるんですけど、また読めなくなってみたいな状況になってるんですけど、はい、これ答えは正俊なんですね、調べると。はいはいはい、はい。うん、はいはい、で、鉱石の鉱は都市とは読まないよね。まあ、そうだね。読んだことがないよね。はい、まあ、今回ね、まあ、改めてこう調べたわけですけれども、多分俺また忘れる自信あるからね。はい。では、話変わって、ダウンタウンはダウンタウンでも松本さんの話。はい。昨日のワイドナショーは、はい。名古屋ウィメンズマラソン。はい。2022のため、休止でした。はい。スポーツで休止になったら、はい。松本さんがブチ切れて、うん。ワイドナショー打ち切れになっちゃうんじゃないの？ほうと思ったんですが、はいはいはい、伊藤さん意味わかります？いや、わからない、わからない。わからないですか？うんうん、まあ、意味のわかる方もいるとは思うんですけれども、うんうん、まあ、わからない方、あるいは若い方で昔のことを知らないという方もいらっしゃると思うので、うん、説明しますね。はい、1997年の話なんですけれども、ごっつええ感じの特番が、はい、ヤクルト戦に差し替えられて、はいはい、休止になって、はい、それに対してダウンタウンの松本さんが、うん、大激怒、ブチギレして、はい、もうやめると、はははいうことで、ごっつええ感じが終了したということがあったんですね。そんなことがあったんだ。そう、はいはい、で。その事実を受けての、あね、まあ、昨日のマラソン中継で、はいはい、ワイドナショーが休止になったことも、松本さんがブチギレるんじゃないかなと思ったという、はいはい、という、お話でございますけれども。はい、さあ、で、そのマラソン中継の8チャンネルから、うんサンデージャポンが始まる寸前、はい、正確に言うと、はい、ウィメンズマラソンの10キロ過ぎ、はいケニアのルース・チェプンゲティッチがペースメーカーを振り切っちゃって一人旅を続けていた9時53分。うんうんあのさ、はい前回のね、うん、スケボー、うんうんうん、スノボーの大技といいね、うん、最近この長い名前を覚えるのが私の趣味になってるみたいですけど、うん、ルース・チェプンゲティッチ。はい。うん長い名前を覚えるのは、趣味だけれども、はい浜田さんの名前は覚えないという私。はい。はいはい話戻りまして、はい、その9時53分、うん、8チャンネルから6チャンネルにチャンネルを変えました。うんそうしましたら、うん、9時54分に切り替わってすぐ、うん、サンデージャポンの放送開始時刻に突入した直後に、うんうん、なんと、うん、
前々回お話したダウンタウン松本さんが出演する CM が流れたんです、うん、また来たかと。また前回もそう前々回ね、はい、もうですよ、はい、前回も、はい、で、はい、この後ね、うん、TBS 的には今週のサンデージャポンっていうのが始まると思うんですけれども、うんうん、まあ、今私が住んでる福島では、はい、10時前までのこの約5分間、うん、ローカル提供のミニ番組が挟まっちゃうんで、そうなんですね、なので、はい、この間の動き実は確実には捉えられていないんですが、うん、そのミニ番組が開けてすぐ、うん、サンジャポ本編が始まる寸前の9時59分、うん、また、うん、先ほどと同じダウンタウン松本さんの CM が登場してですね、してた、はいはい、でこの CM というのはですね、うん、俳優の山田、孝之さんと松本さんの会社の面接という設定のリクルートの CM なんですが、うんうん、それが終わって、うん、綾瀬はるか出演の CM1 本を挟んで、うんうん、なんとなんとなんと、うん、また松本さんが登場したんですよ。はははは。でね、うん、今回のは、うん、さっきまでのリクルートの CM でもないんです、うん、また別の CM、 はオレンジ髪と青髪の松本さんが2人同時に登場して、はいはい、漫才っぽいやり取りをするという、はい、ビットフライヤーの CM なんですよ、はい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 、だから9時59分台にね、はい、松本さん2回登場ですよ。でも立て続けに別バージョンの CM で、でその松本さん CM 明け直、うんうんうん、直ですよ、うんうん、直がサンデージャポンのオープニング画像なんですよ。はあ、もうこれはね、ええ、一体どういうことなんだというんですね。そうだね、もう、まあ、間違いなくもう狙ってる以外は考えられないんですけれども、うんうん、ただもうその狙いの意図とか、うん、真意ってものがですね、うん、分からないんですよ。分からない分からない。で、どういうことなんだろうというですね、うん、まあ、今後にもちょっと注目したいと思うんですが、はい、で、うん、サンデージャポン本編に突入なんですが、はい、まず謝っておきます。すいません。はい、サンジャポン本編スタート前の、うん、ネタ、今日のネタ、うん、ちょっとですね、分量が多すぎましたですね。多いよね。はい。入ってないですよね、本編に、ね。はい、はい。まあ、これ、本日の終わりです、まさに。はい。はい、ですので、うん、サンデージャポンと爆笑問題ニュース、うん、双方にまたがった共通の話題に関して、うん、一つこちょっとまとめてお話をコンパクトに、ね、そうそうしたいと思います、ね、はいはいはい、爆笑問題太田が、TBS ドキュメンタリー映画祭2022、うんうん、アンバサダー就任というニュースがですね、はい、まあ、Google ニュースで先週ずっと、ね、ございましたね、出ておりました、はいはい、でサンジャポでは、うん、3月11日に行われた、うん、アンバサダー就任記者会見の模様を、はい、お伝えしておりましたね、はいはい、うん、でさらにはイベント終了後の、うん、サンジャポジャーナリストによる直撃インタビュー、うんうん、こちらもお送りしておって、はい、その中で、うん、新人の中田ジャーナリストが、はい、太田さんにとってドキュメンタリー映画とは何でしょうか、はい、と質問したところ、うんうん、太田さんが逆にと、うん、君にとってドキュメンタリー映画とはと逆質問をしたんですね、はいはい、すると中田ジャーナリストが、うん、筋ですと回答したんです、うんうん、で太田さんは、うん、いや筋はないだろう、ドキュメンタリーなんだからと、うん、そうだね、そういうふうに言ってまして、はいはいはい、でその後ね、はい、アナウンサーからの質問に、うん、ドキュメンタリーは筋ですとボケて、はい、いたんですけれども、はい、ただ、うん、スタジオに帰ってからですね、うん、ドキュメンタリーは筋だって言うんだよねと、うん、サンジャポスタッフは、うん、ぜひ彼に、うん、早急にね、うん、それはやらせなんだ、うん、ということを教えてやらないと、うん、TBS またやりますよ、と言ってました。はい、はい、で、これに関して、だいぶ前のお話なんですが、うん、爆笑問題の新番組がね、はい、前にですよ、だいぶ前にね、始まるときに、まあ、私も作家として、参加していたんですけれども、はい、会議で、うん、ある場所、うん、まあ、A としましょう。はい。A 地点のね。はいはい。A 地点にある、はい。あるもの。うん。まあ、これは仮に、まあ、なんでもいいんですけども、もう分かりやすくするために、例えば、縄文式土器としましょう。うんうんうん、余計分かりづらいよって話かもしれないですけど、うんうん、まあ、A にある縄文式土器としましょう。はい。A にある縄文式土器を紹介した VTR を、はい。スタジオで流したい、流そう。はい。という話になったんですね、会議の中で。はい、はい。はい。でですね、うん、ところが、うん。A 地点には、うん、実際には縄文式土器というものが存在しないんですよ。うんうん、すると、うん、その番組のチーフ作家がですね、うん、
あれ B 地点にだったらさ、うん、まあ B 地点っていうのは別の場所ね、はい、別の場所 B 地点にだったら、はい、縄文式土器あるよねと、はいはい、それ借りてきてさ、はい、A に埋めて、はい、そっから掘り出して A から出た縄文式の土器ってやればいいんじゃないということを言い出したんですよ、はい、で私即座にパパーと手を挙げまして、はい、すいませんと、はい、あの爆笑問題の番組で、やらせはちょっと、こういうふうに言ったんですね。うん、はいはい。そしたら、うん、会議室、シーン、もういやいや、ピーンだな。もう、会議室が、張り詰めた、はい、もう状態、雰囲気に支配されまして、はいはい、で、完全に、変わり者現る、という私に対する視線と空気になりましてですね。へぇー、みたいな。はい、で、そういう感じだね、で、はい、とにかく、うん、もう一瞬時は止まりました、はい、時は止まって、でその後は、うん、私の発言というのも、うん、私の存在ですね、うん、がないようになかったかのように、うんうん、会議が進行されていきました、はいはい、でそしたら、はい、今度、プロデューサー2人が私のところにやってきましてですね、はい、ちょっといいと、はい、でちょっと別な場所に連れて行かれたんですよ、はいはい、で演出とやらせの違いについて説明というかもう説得ですね、はい、がその2人のプロデューサーから、はいはいはい、始まったんですけれども、はい、耳に入りません、うん、いやいややらせだよとしか思ってないですから、はいはい、ぶっちゃけ今振り返ってもやらせとしか思えませんし、はいはいはい、ただね、うん、この時々発覚するこのやらせに関してなんですけれども、うんうんうん、まず誤解しないでほしいのは、うん、出演しているタレントさんは、はい、これ全く悪くないですから、はいはいはい、あのどうしてもね、うん、タレントさんが番組の顔看板みたいになっちゃってますから、うんうんうん、ね、あのタレントさんが謝罪するし、はい、あれですけれども、タレントさんは全く悪くないんですよ、はい、タレントさんはやらせである事実すら知らないですし、うんうん、だいたいスタッフがね、うん、タレントに、うん、この VTR やらせなんでなんでというわけがないですからね、うん、はい、はい、だタレントさんも罪ないです、タレントさんに、はい、でさらにですよ、スタッフも全員が悪いわけではないんです、うん、10年以上前ですけれども、うん、発掘あるある大事典で、うん、納豆問題、うん、やらせが発覚した時がありましたよね、はい、これねニュースかなんかで見たと思うんですけれども、うん、ある AD さんがですね、うん、やらせは法律で禁止してほしいって言ってたんですよ。うーん、法律で禁止しないと、うん、ディレクタープロデューサーからの指示を断ることができないと、うん、まあそうだね、うん、はい、まあ、その AD は真剣に、まあ、悩んでいました。うーん、でやらせをやらせにされるっていう状態なんですよね。で、ね、やらせに加担させられる人にとってはこういうふうに重い話ですけど、うん、やらせを支持する側は相当軽い気持ちなんですよね、良くないことに、はいはい、悪いことという意識すら正直薄いです、はい、薄いというか、うん、悪いという意識はもうほとんどゼロに近いと言ってもいいと思いますね、はい、ただね、うん、これ決して軽いことではないんですよ、うん、発覚すれば大元になりますからね。そうですね、うん、はい、例えば今現在でも、うん、テレビ朝日のワイドスクランブルで、うん、はい、やらせが発覚して、はい、大きな問題になってますね、はい、で他でもやらせ発覚すれば、うん、それこそダウンタウン松本さんのクレイジージャーニー近いですよ、うん、番組は打ち切りになっちゃうわけですよ、はい、打ち切りはもちろんスタッフが飛ばされたりとか、ね、本当に大元大事件になるわけで、うん、だいたいね、さっき話したあるある大事件でなんて、うん、関西テレビの社長が辞任に追い込まれたんですからね、うん、だから、はい、まあ本当に、安易なやらせはやめた方がいいですって。うん、つうかね、不倫に対するね、うん、コンプライス、うんぬん言うよりも、うん、このやらせに関しての方が、うん、俺は重要なお話だと思います。うん、まあ、ところでね、うん、こんなに熱く語っている俺は、うん、やらせに関するガーシーチャンネルかと。まあ来週のですね、先週のお詫びは、来週の先週のお詫びは、真面目になってすいませんでしょうね、多分ね、真面目になってしまいました、すいませんでした。で、サンジャポでもう一点、気になったことがあります。はい、断蜜だけではなく、はい、鈴木紗理奈の劣化ね。
そうきたか、はい、それと、はい、あともう一つ、うん、ペリーさんって何かあった？確かに昨日も出てなかったよね。最近ね、うん、時々出ないんだよ、うん、しかもそれについて触れないんだよね、うん、以上、安子線でした。伊藤でした。それでは皆さん、チャンネル登録高評価よろしくお願いします。